続いてはゾンビは辛いよ。ゾンビの辛さを皆さんに教えてます。教えてるんですね。来るんですよね。ゾンビからメールが。ね、どうする？辛い。ラジオネーム弟子の正彦。最新作の映画打ち上げゾンビ上から来るか下から見てきました。広瀬ゾズちゃんと。須田正樹ゾンはやっぱり最高。ドカンと間違え花火の筒に入っちゃった須田正樹ゾンが打ち上げられて死んだと思いきや地面からと飛び出してきたところをスイカ割りしていたゾゾちゃんに思いっきり頭叩かれ死んじゃうシーン、あれには爆笑しちゃったな。あ、いけない、ゾビバレしちゃった、殺されちゃうよ。ネタバレ、ゾビバレって何？それはネタでいい。なんで菅田将暉、広瀬ゾゾと菅田将暉ゾンビ。うまくできなかった。ラジオネームミルク紙コップ。こんばんは、ゾンジローです。ゾンジロー先生です。今から渋谷のリア充どもに。私の刺繍に新型ウイルスを混ぜた空気砲食らわせに行きます。やばいやばいやばい。渋谷どうやって行くんだっけな。まあいいや、巣鴨に変更します。何それ。シリそんな弱えん。科学あんなできんのに。ラジオネーム獅子肉食べますか。ゾンビです。同人作家やってます。この前の夏ゾビでエロ本出したら修正が甘いと言われスペースで2000冊ヘドロで局部に修正入れていたらスタッフの人に本から刺繍がすると言われそのまま警察を呼ばれ夏ゾビで禁になりました。ああ、こんなことならサークル参加せずに一般ゾン化すればよかったよ。ゾン化松崎さん、はい、フェイタルプラスとピアニッシモの新刊持ってたら譲ってください。全然わかんねえ。最後の肝心なやつが全然わかんない。鳥獣ギガジャクソン。最近の若いゾンビはダメ。 おしゃれのために痩せて力なくて、特に女子ゾンビは野菜しか食べないから足細すぎて折れそうっていうか、もう折れてるんだよね。もっと人食え人って話だよ。そういう僕が今ゾンビ界に欲しいのは早稲田の清宮くんだね。清宮くんの体格とセンスがあれば100は硬いね。え、何の100かって、一晩に100人ってことだよ。海外のゾンビリーグでもやれるぐらい清宮くんはゾンビの原石だね。何よりもまず一回会ってほしいよ。もしかしたら会った時に我慢できなくて食べちゃうかもしれないけど、あんなにお尻プリプリしてたらしょうがないよね。清宮くん、明日大量のゾンビ乗せたバスで清宮くんのお家伺います。意味が分かんない。何の話をしてんの。主語が分かんない。スカウトさんですね。スカウトだったのね。ラジオネームチェコの大砲。こんばんは、ゾンビ界のキングゾンビカズです。一回キングっつったろ。おかげさまで今では世界最高齢の現役ゾンビです。僕が人を食べた後、とてもきめ細やかなタップを踏みながら両手を大きくぶん回し、最終的にはチンコをもぎ取るパフォーマンスはゾンビたちに大好評です。しないよ。そんな人気者の僕でも天敵はいます。ほう。1998年にフランスで行われたワールドゾンビカップでのことです。僕は予選から日本の中心ゾンビとして活躍していたのに、本番前いきなり外れるのはゾンビカーズ。代表ゾンビから外されました。そうです。天敵とは僕のことを外した監督ゾンビ、ゾンビ岡田です。芸名みたいな。今僕は彼を葬り去るために11本のゾンビを集める旅の途中。
11体のゾンビを集める旅の途中、ラモスゾンビ、サントスゾンビ、田中マルクスゾンビは仲間にしました。あと7体、まだまだ先は長い。外れるのはゾンビ、ゾンビ数。言ってないよ、ミュラ数でしょ、数、ミュラ数。まだ記憶残ってるもんな。確かに、まあまあな。でもほんと未だにあれ、あのすごいな、あの、うん、あれは本当にすごいよな。スポーツってすごいな、残酷だなと思ったよね、うん、数、ミラカズ。結局行ってないですからね。行ってないよ。行ってないですからね、カズさん。で、まだ現役っていうところがまさにゾンビと。すごいよな、やっぱり。パマ負けず嫌いだよね、やっぱり。ラジオネーム、エモペー。ゾンビは人間に撃ち殺されて当たり前。そんな常識を覆した新感覚アクションゲーム、ゾビオハザード。購入しました。どう見たらいいの？このゾビオハザードは簡単に説明すると、うん、襲いかかる人間どもをゾンビが撃ち殺すっていう超画期的なゲームなんですけど、蓋を開けてびっくり、とんでもないクソゲー、いや、ゾビゲーでした。どっちなんだよ。どっちなんだよ。それもそのはず、よく考えれば分かることなんですけど、ゾンビ一体に対して、徒党を組んだ人間が相手じゃ、まるで歯が立ちません。それに武器だってショットガンとかマシンガンといった気の利いたものじゃなくて、普通のゾビガンとゾビフのみ。ないとね。せめてゾビットランチャーがあれば少しはマシだったんですけどね。普通のゾビガンとゾビフじゃ、人間どころかゾビ一匹殺せませんよ。ゾビ一匹。そんなことならゾビをハザードじゃなくて、ゾンスター、ゾンスター買えばよかったな。もう俺のゾン生、ゾウムセットですよ。ゾウホホ。いい加減してけど、わかんないよ。ゾウつけすぎなんだよ。なんだったんだよ、本当に。何買いたかったんだよ。ゾンビセットとか、ゾウムセットとかわかんないよ。トホホまでゾホホにされちゃう。わかんない、あげとくけど。わかんないから。怒涛だった、最後。ラジオネーム、獅子肉食べますか。ゾビ FJ で総合格闘技やってるゾンビだよ。俺たちゾンビの総合格闘技選手はそもそも数が少なくて、呼ばれるのも人間対ゾンビ、ゾンビ対犬みたいな見せ物的な興行ばかり。それでもなんとか強い相手に勝ちたくて、この間全身にヘドロを塗って試合したら、対戦相手のゾビラバ選手が滑る滑るって言って、結局俺の反則負け。ローションゾビ山なんて悪名もついて踏んだり蹴ったりだよ。つうかゾビラバ選手もゾビラバも全身ヘドロまみれでぬるぬるのくせに、なんで俺だけ非難されなきゃならないのかな。ああ、大晦日のゾンビド出たかったな。ゾンビド、いつ、何の話なんだよ。秋山さんね、はい、秋山選手ね。ああ、なんかあったね。ラジオネーム、オール下半身巨人。皆さんこんばんは。ゾビカバリーチャンネルで人気のゾビグ、ゾビグ、ゾビグリス、ルスだよ。ちょっとわかんないです。知らない？知らない。ディスカバリー。今日は砂漠での生き残り方を教えるね、うん。砂漠で強い砂嵐に出会ったら、死んでるラクダのお腹の中に入ってやり過ごすのがいいよ。砂漠で喉が渇いたらね、動物のクソを手で絞ってその水分飲むといいよ。お腹が空いたらとにかく昆虫、爬虫類や動物を食べるといいよ。ああ、いけない、ゾンビは死んでるので意味ないよ。サバイバル術なんて必要ない。今週も視聴率 0% だよ。じゃあやめろ。ベアグリルス知らない。ああ、なんか生き残るサバイバル。わかんないだろ、ゾビグリルスだって。名前まで知らなかったんだよ。ラジオネーム、ゲスパ。どうも、プロラグビー選手やってるゾンビです。俺たちプロラグビー選手の試合はいつも命がけ。ボールを取り合って選手同士がぶつかり合うと選手の体は弾けてなくなっちゃう。ボールを持ってぶつかり弾け去り、ぶつかっては弾け去りを繰り返し、結局は誰もいなくなって無効試合がほとんど。この試合を見たゾビ天堂の社員が作ったゲームがゾヨゾヨです。
ぷよぷよですか。以上です。続いてコーナー、ゾンビは辛いよ。いつまでやってんのゾンビは。もうマジでゾンビみたいな存在になってきた。ずっと生き続けるずっといるよ。ゾンビは辛いよのコーナー、これもまあそろそろかもしれませんけどね。ラジオネーム西のスイカ、オス、オラ、ゾンゴク。これから仲間の必殺技紹介するぞ。ゾンご飯のゾメゾメ派、天津飯のゾゾンパ、クゾゾンのキエンゾン、ゾッコロのマカンコーサッゾン、ゾンビのパフパフ。今からドラゴンボール集めてくっからまたなっていう。最後わかんなかった、ね。ラジオネーム、ラッパーザキバチョフ。チョリース、女子高生、ギャルゾンビでーす。マジゾビジいや、マンジかな。あ、まあ、ゾンビにもいるでしょうしね。のこやまのこさとと変わんないよ。女子高生、ギャルゾンビでーす。マジゾビジ最近の上がってんな。ギャルゾンの中で流行ってるものはハンドスピナー。ハンドスピナーで彼氏のチンコを切り取るの。マジウケるー。マジゾビジそこ一点で行くの。ギャルゾンビは毎日クラブとナイトプールでゾビぽよー。マジゾビジみんなギャルゾンと毎日パコパコしよう。マジゾビジうるさいんだよ。辛い話なんだよ、あなた。確かに辛くねえ。辛い話ですか。ラジオネーム、施設不足。ゾカーシゾカーシ。あるところに、フランシマゾンタロウという青年がいました。フランシマゾンタロウは、おとんび様から、絶対に開けてはなりませんと玉蕎麦をもらい受けました。しかしフランシマゾン太郎はおとんび様の忠告を無視し、はい、玉蕎麦を開けてしまいました、はい、すると玉蕎麦からは煙が出てきました。その煙を浴びたフランシマゾン太郎はなんとゾンビになってしまいました。今まで何だったんだよ。フランシマゾビ太郎はよ。フランシマゾン太郎はゾンビじゃねえよ。ゾンビになりましたとさ、じゃねえんだよ。ゾンビとして描いてたよ、こっちは。あげとこう。ラジオネーム、もう一丁、施設不足。ゾンビ絵描き歌いくよ。丸描いてゾン。もう一つおまけに丸描いてゾン。ゾンは何なん？あっという間にゾンビ。ゾンビの顔はパーツが少ないから絵描き歌すぐ終わっちゃう。そんなことないよ。ゾンは何なの？丸描いてゾンは何なの？そのゾンの部分は何なの？でもドラえもんだって丸描いてチョンだからな。チョン。チョンってなんだ。チョンの、あ、まあ、結局は、それがゾンになったんだけど。ゾン。ゾン。それだけであっという間になっちゃうよ。ラジオネーム。ね、起きてるし。あー、始まりました、アズマチック天国でございます。あなたの町の宣伝本部長、磯原義彦、通称イゾッチです。あ、今日は東京のおしゃれゾンビタウン青山、早速ベスト20行ってみましょう。20位は青山の墓地の脇道。19位、青山の墓地の便所。18位は春夏秋冬の青山墓地。そして1位は青山墓地の夜景です。
あーこんな面白いのに視聴率 0% つらい。つらいな。地上波でやるからね。そこを抜け出せよ、うん、ラジオネームエモペ FM 長野。ゾビネットゾビネットゾビのゾビネットゾビタさあやってまいりました。ゾビネットゾビタがお送りするゾンビショッピングの時間です。今夜ご紹介する商品はこちら、ゾビソンの総ゾビ。皆さん見てください、このゾビグロテスクで気持ち悪いですね。そしてゾビソンといえば吸引力がゾビらないたった一つの総ゾビでおなじみでしたが、今回思い切って大胆にゾビってみました。それにより実現したこのゾビ、こんなに大きなゾビだってゾビゾビ吸い込みます。さらに今日は特別にゾビソンの総ゾビ以外にもお手軽に持ち運びができるちっちゃいゾンビ、これもセットでお付けします。そこで気になるのがお値段ですが、なんとなぜか僕たちゾンビが負担して驚きのゾビ円つまり0円。ゾンビだからできるスペシャルプライスでお届けします。いや、ゾビシャルプライスでお届けします。商品のお申し込み方法はゾビ12ゾビ44ゾビのゾビゾビゾビまで、たくさんのお電話ゾビゾビお待ちしております。全部ゾビだからなんなの。ゾビもゴミもゾビだから、そうゼロでしょ。わかんない、ね、ゼロだろうな。こんなに大きなゾビだってゾビゾビすぎて見てください。ゾビはボディだろう。面白いな。あげとこう。これだからちょっとなかなか生き残っちゃうんですよ。そうね、やっぱ難しい。爆発がある。でももうそろそろもうあれですから、もうあの爆弾で全滅させてやりますよ。いいな、爆弾で。ゾンビが滅亡したら終了なんですね。ラジオネーム弟子の正彦。こんばんは、僕小6のゾンビです。今日は僕の家族をタンタンタヌキの歌に乗せて紹介します。さあ、はい、小6ゾンビの金玉は風もないのに臭すぎる。それを嗅いだよ父ゾンビ、腹を抱えてクソ漏らす。それを見ていた犬ゾンビ、もうしたクソ食い走りです。犬を狙った狩りゾンビ、狙いを定めて首もげた。後ろで見ていた母をゾンビ、落ちた首を拾い食い。バリバリボリボリバリボリ、くちゃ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 美味しい。いい加減にしろ。あげません。以上。続いてゾンビは辛いよ。ラジオネームラッパーザキバチョフ。最近ゾンビ界で大人気のゾンビ知ってる？それは小田ゾビジ。小田ゾビジのドラマはどれも大人気で、特に東京ゾビストーリーのセリフ、ゾンビゾックスしようというセリフには痺れたな。さらに小田ゾビジの良さは世界ゾビ城でのテンションの高さ。ゾルトが世界記録出した時に織田ゾビジの体を弾け飛んだのは伝説だよね。そして織田ゾビジの名曲ラブゾンバディも最高。特にサビのところ好きだな。ラララララサンゾビトゥナイラララララサンゾビフォーライI never ゾビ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 ゾンビ I wanna ラゾンバディ tonight。 小田ゾビジ最高。何このコーナー。小田ゾビジ何このいや、もうやめたいんだけど、しぶといんだよ。結構ゾンビだけあって、これゾンビ意味が分かんないから。ゾンビゾックスしようってなっちゃう。それもうセックスでいいじゃん、そこは。いいですよね。
ゾンビセックスしようでいいのにさ、ゾンビゾックスしようよ。意味がわかんないね。なんなんだこれ。ラジオネームゾビに小判。ペンネームからだとなかなか辛い。ラジオネームもそうなっちゃう。米専門の人だろじゃん。ゾビに小判。アリサさん、こんばんは。フードファイターをしているゾンビです。この間ゾンビのフードファイターのチャンピオンを決める大会出てきました。種目はどれだけ生きた人間を多く食べられるかの大食いバトル。時間は10分。どうしても勝ちたい僕は、人間を水につけてから食べたり、マヨネーズやケチャップで人間を味変してから食べたりしていました。でも隣の選手を見て愕然としたんです。何の調味料もつけず素の人間をパクパク食べている女性ゾンビ。後で分かったんですが、この選手はアメリカ出身のゾビー・スカイラーという女性ゾンビだったそうで、大食いだけが取り柄だと思っていたのに、これじゃあ生きてても仕方ないよ。モリーな、モリー・スカイラーな。小林ゾビルさんからですよね。面白い。人間を水につけてる。食べやすいですね。食べやすくなるんですかね。大食いあるある。ホットドッグ。ホットドッグ。あ、おかしい。エンジェルあげとく。いや、住所書いてないか。ひょっとしたら。ラジオネーム長崎チンポン。いつやるの？ゾビでしょ。で、おなじみの。怪しいゾサムです。いやだゾだけ。今回は意外と知られていないゾンビことわざを皆さんにレクチャーしていきたいと思います。まず価値のわからないものに価値のあるものを与えても無駄という意味で豚に真珠ということわざがありますが、これと全く同じ意味でゾンビに香水というゾンビことわざがあります。他にも一体のゾンビを倒してもまたすぐに次のゾンビが襲ってくるという意味の一ゾビ去ってまた一ゾビや、ゾンビを倒しに行ったはずがゾンビになってしまったという意味のゾンビ取りがゾンビになるというゾンビことわざもあります。少々2階から目薬ならぬ2階から目ん玉のように回りくどい説明になったかもしれませんが、よかったらゾンビことわざ使ってみてくださいね。最初のゾビ、いつやるの？ゾビでしょの勢いどこ行ったんだろう。怖い。そこだけだね。めちゃめちゃ面白かった。もう、見てる？アメリカのやつは。まあ僕見てます。あれは、ウォーキングデッド。では見てます。はい。あっちあんまり 見ないの？あっち見てないの？あ、ゲームオブスローンズ。僕ね、今ね、ほんと、1の1です。1の1?2 かな、1の2くらいかな。ああ、はい。めちゃめちゃ面白いのに。おっぱい出るんだ。もらったんだよ、だから俺なんかワーナーかどっかの、ボックスで。で、また見返してるよ、面白い。面白いですよね、あれね。すっげえおっぱい出るから。ね、びっくりしたんですよ。ね、あの綺麗なこのおっぱい。めちゃめちゃ綺麗なこのおっぱいよ。めちゃくちゃ、そう。最初鎧とかドレスから見せてくれるから、うん、ペロンって出した時、わーって。わーってなるな。うん。ほー。だよ、じゃんけん大会。おー、おっぱい大会。おー、ポロン。おー、ポロン。おー、ポロン。おー、ふぅー。いやいや、もう意味わかんない。三木亮介出てきた。三木亮介出てきちゃったらもう意味わかんない。大丈夫、今、三平。中年ゾンビのくせに、こんなこと言うの恥ずかしいんだけど、今俺が一番好きなゾビドルはね、ゾビモニ、ミニゾビって言った方が分かりやすいかな。ゾビ浦太陽の嫁、ゾジのゾミ、いやゾビのゾビ、未成年喫煙でおなじみのゾゴアイ、いやゾビアイ、大男をクローゼットに閉じ込めたゾグチマビ、いやゾビチゾビ、もういいよ。
あともう一人は誰も覚えてねえ幻のゾンバーって言われてるんだけど、アメリカ生まれのマイナーゾンビで、あいつシーシェパードじゃねえかって噂されたゾビ、あ、いやゾカ、いやもうミカでいいや。この4人が初代ゾビモニなんだけど、デビューシングルのゾビモニゾンビンゾンセカンドシングル、シングルの死は死ぬの死ぬ、セカンドシングルのミニゾビゾビフォンビンビンビンなんかは一撃必殺のキラーチューンだから、お前らも聞いてみろよ。あ、プロデューサーの名前はひらがなでツンビな。うるさいよ、もうわかんないだろう。シーシェパードだっけ、シーシェパード。この辺がね、この人たちの難しいところね。そう、B 入れないとこもあるんですね。以上です。ラジオネーム、ラジオネームがすぐ読んでる。続いて、ゾンビは辛い。間違いすぎる。ラジオネーム、ラッパーザキバチェフ。ゾンビはみんなアニメの映画が大好きなんだ。特に好きなアニメの会社はゾビリ。ゾビリは宮崎ゾビオや高畑ゾビオが名作を見続けている。それね、みんなが一番大好きなのはやっぱり隣のゾゾロ。ゾンビのゾゾロが姉妹を食い散らかすシーンが最高。ないよそんな。次に好きなのはゾビのない豚。ゾンビ豚の飛べねえゾンビはただのお仏だという言葉にしびれた。そして子供も大人も大好きなのが崖の上のゾニョ。とにかく歌が流行ったよね。ゾニョゾニョゾニョゾンビの子、腐った匂いの腐敗臭。ゾニョゾニョゾニョゾンビの子、腐ったチンコもげる子。やっぱゾビリ最高だよね。ひでえ替え歌だよ。一人だ。ゾビリは分かんないっすね。3文字変えられちゃうと。ゾンビも3文字だからね。ちょっとね。一応ね、モーマットさんでした。こんばんは。ね、ゾビ川淳二です。あれは、5年前、地方のあるビジネスホテルに宿泊した時の話なんですけどね。チェックインを済ませ部屋に入るとなんだか嫌な感じがしたんですね。ゾビーなぁ、ゾビーなぁ、なんだかゾビーなぁなんて思ってるとゾビーな浴室からあーといううめき声が聞こえてきたんですよね。ゾビしいなぁ、ゾビしい、ゾビしいなぁ、なんだこの声は、ゾビーなぁ、ゾビーなぁ。だんだん声も大きくなってきたので意を決して浴室のドアを開けたらいたんです、ゾンビが。喋ってる人もゾンビだから。そうですよね。同類にあった話、ゾンビがゾンビにあった話ですよね。めちゃめちゃ面白いな。あげとく。おラジオネーム稲葉の白うなぎ。こんばんは。夜な夜な徘徊してるゾンビです。何のための徘徊かというと、ゾビモン GO をしてるからです。今一番探してるのはゾビ中、なかなか出てこないレアゾビモンと、あ、言ってるそばから出てきました。ラッキーゾンビスターボールを投げたらゾビ中がバラバラになっちゃったけど、肉片集めてボールに詰め込んで肉団子の完成、食べるぞちゃんと考えてますよ。ちゃんと考えてくれてますよ。しぶといな、このコーナーは。面白いですね。でもね。ラジオネーム、ラッパーザキバチョフ。ゾンビってすぐ体がもげちゃうから、実は予備のパーツがお店で売ってるんだ。特に僕がよく行くお店はゾンビチンコカスタマーセンター。ゾンビのチンコだけで数千種類あるお店で品揃えは豊富。一番人気のゾンビチンコはハガゾビジのチンコ。
ハガゾビキのチンコは高いから、まあ結局一番安いエナリゾビキのチンコも買ったら、小さいし汚いし臭いし最悪だ。こんなチンコいらない。エナリゾビキ、この世から消えろ。何もしてないでしょ、うん、えなりゾビキは。ゾビジって。羽賀健二さんな。大きいけど。大きいですよね。うん、誰、羽賀健二さんが やこうよ、はい。ちょっと、めちゃめちゃ2枚目だからね、優しいし。はいはいはい、はい。沖縄の、ちょっとおしゃれな店です。はい、うん、平子ちゃん、ちょっと、やらせてよって言われたらどうする？これね、わかんないっすよね。はい。羽賀さんからただマジで、乳首の下ぐらいまでチンコあるよ。嘘？僕は、猫側ってことですかね。そりゃそうだ、ね。だから、あれだけあるから、まあ、肺まで来るよね。うーわ肺まで。肺まで来るけど多分ああいう人のことだから、うん、痛いって言ったらやめるって多分言われる、うん、じゃあやめようやめようって悲しい顔するああ、もう一回大丈夫って言うかもしれない何の話してるの不思議なもんですけどねうん向こうの手ですよそれがまあ結局ねちょっとああいうまあ詐欺でしたかね、うんうん、詐欺っぽいことしてちょっと捕まっちゃっても、はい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 、この芸能界にはいらっしゃいませんけど、うんうん、まあいわゆるああこれは女にモテるなっていう優しい、うん、あれですよ、うん、優しい人でしたよ、うん、結構ね、うん、チンポもでかいし優しいしそれはモテるだろうね、うん、まあでもちょっとでかすぎたんかなうん見たんすか手広くやりすぎたしチンコもでかすぎたし、うんうん乳首までいろいろ欲しがりすぎたのかもわかんないですけど、うんね、ぼっきじですかんぼっきじ何の話してんのお前はえ、あれ、羽賀さんのチンコの話羽賀さんのチンコにそんな興味あるのかお前なんかそわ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 さっきからなんかそわそわし始めたら羽賀さんのチンコの話そわそわはしてないんですけど別になんだよ気になるところがあってぼっきじ乳首の人までどうですかなんだそれやいや、羽賀さんのチンコの話なんでそんな気になるんいや、気にはなってないですけど、そこまででかいのかなと思って、見たことあるのかなと思う。あるよ。ラジオネームちょちょっとです。あるんですね。そんな時も、そんな時も、ゾビがゾビらしくあるために。どうも、こんばんは。ゾビ原のりゆき。通称、ゾッピーです。今の曲はゾビゾンランキングで1位獲得したゾンな時もでした、次の曲はね結婚すると誓い合うが人間とは結婚できないことを知ったゾンビの失恋ソングです聴いてくださいもうゾビなんてしない全然で何でもあげると思うね捕まった以上続いてゾンビは辛いよでございますゾンビの辛さをラジオネームマットさんでした FM 新潟今日は三ゾビ氏についてお話をしましょうえ三ゾビ氏とは簡潔に言うと、ゾビ国が3つの国に分裂して覇権を争った話ですねその3つの国というのはゾとンとビゾの君主はゾビゾビンの君主はゾンケンビの君主はリュウゾが有名ですねそして三ゾビ氏を語る上で欠かせないのがゾビ壁の戦いゾビ歴208年ゾのゾビゾビがンのゾンケンの支配地域に侵攻大軍を誇るゾに対しゾンケンはリュウゾと手を組みゾビ壁という場所でゾを迎え撃ちましたん、び、連合は策略を巡らせゾ軍を火攻めにし見事勝利を収めました、ゾビ友割拠の状態で繰り広げられた数多の戦いそれにゾビ踊らせるのが三ゾビ氏の魅力ですわかんないですビ、ね、あるんだから劉備でいいじゃないですか、ねわざわざずらして本当だねあのケンティどうもゾビ語勝
格闘家としてあのプゾビトで活躍した戦慄のゾビ小僧ことゾビダレゾビバです。得意技は相手の首を掴んでのゾビ蹴り、寝ている相手に叩き込むゾッピーゾールキック。でもいつもファーストゾビタクトでお互い体がバラバラになっちゃってゾビディストップ、全然試合になりません。そんなプゾビドの名勝負といえばゾンビライとゾビヤマゾビヒロの殴り合い、どっちも脳みそを飛び散っちゃって大盛り上がりだったな。あとプゾビド名物高田ゾビヒコ統括ゾンビ長出てゾビヤの大声に反応しちゃった会場内の全ゾンビが集まっちゃうのは恒例。それで小ゾビ倒しになったゾンビたちが全身潰れちゃっていつも無冠ゾビ試合、そりゃ終わっちゃうよ。わかんないんだよな。ゾビフライな、ゾンビライゾンフライな、ゾンビライっていうの。ゾンビの入れ方。ラジオネームマットさんでした。大晦日の夜、みそぼらしい格好をした母子3人が蕎麦屋に入り、かけそばを一杯だけ注文し、不憫に思った店主は蕎麦と一緒にゾビも茹でた。母子はこの蕎麦ちょっと臭いけど美味しいねとあっという間に平らげた。母子は、翌年の大晦日にもかけそばを一杯注文し、翌々年は2杯注文した。その度店主はゾビも茹でた。ゾビ。しかしある年を境に母子は姿を見せなくなった。月日は流れ、数十年後のある日、母とすっかり大きくなった息子が2人現れ、あなたが作ったかけそば、いやかけゾビのおかげで立派なゾンビになりました。と礼を言いかけ、ゾビを3杯頼んで親子仲良くゾビをすすったとさ。ゾビって何ですか。かけゾビって何ですか。そばと一緒にゾビも入れて。ゾビって何ですか。ゾビって何にもかかってない。そばのことをゾビって言ってんじゃないからね。違いますね。そばと一緒にゾビも入れて。うどんとかじゃないですよね多分ね。原作も別にそば以外なんか言ってたんですよね。ああ言ってないと思う。あげとくよ。ラジオネーム千本ノック。実況ゾビフルプロ野球。みんなやったことある？このゲームで一番面白いのはアレンジモード。自分で好き勝手にチームを作ることができる。俺の作ったゾビゾビックスめちゃめちゃ強いからな。所属選手はゾビロー、ゾビシマ、ゾウ、ゾブチ、ゾビタニ、ゾビレス。ありとあらゆるオールスターゾンビ揃い踏み。総合打力 G、 総合投手力 G、総合機動力 G、 総合守備力 G、 全てのステータスオール G だ。顔もゾンビだから全員同じ顔。この最強チームにお前は勝てるか。ゾビ新対戦受付中ですよ。長島がゾビ島な。ね、王がゾウな。そうなの。王だ。ああ、なるほどね。わかんねえや。ゾウ。ゾウ。シャネルの5番サード。FM ミエ。こんばんは。今、ゾンビ界で流行っている海外ドラマ紹介します。それは、ゾーキングデッド。うわぁ、そうきたか。ゾーキングデッドは歩く死体が蔓延する世界でゾンビたちが生き延びようとする話です。僕が一番好きなシーンはゾンビが歩く死体の内臓を体に塗りつけて歩く死体のふりをするシーンです。その手があったかーとテレビの前で思いました。ゾーキングデッドのもう一つの魅力は回を重ねるごとに歩く死体より本当に怖いのはゾンビだと思うことです。ゾンビの仲間割れが物語の鍵を握ります。ゾンビと歩く死体は見た目がほぼ同じで分かりにくいのがたまに傷ですが、とても面白いのでぜひゾーキングデッド見てください。
ゾンビ。そうなったか。面白いな。これ上げとこう。バン。ウォーキングデッド今シーズン8ね、うん、始まったんですよ、はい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 、見てますよもう懲りずに、うん、なかなか進まない ね、 ねしかし本当にね間もね待ちますし、ぜひぜひです、うん、はい以上ゾンビはつらいよでした。